どうも、今日もスーパーマリオメーカー2やっていきたいと思います。で、僕ですね、とんでもない失態を犯してることに気づきました。節分の日というものをすっかり忘れてました。その日の前後の動画にですね、豆まきというものをやりたかったんですが、すっかり忘れてしまってました。なんでちょっと遅くなってるんですけど、今日は豆まきをやって本編に行こうかなと思います。ただここで問題が一つ、豆がない。なんで似たようなものを準備してまいりました。ペットボトルのキャップです。ペットボトルのキャップで豆まきをイメージして投げていきたいと思います。それじゃあ行きます。おにわーすと、あ、マイクが。はい、どうも、ピオキングです。今日もですね、トロールコースと一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、ザ・スワンプのクルセイダーということで、スワンプはトッスン、クルセイダーっていうのは十字軍っていう意味なんですよ。まあ、その十字軍話すと長くなるからここで話さないんですけど、なんでこのコースを翻訳するとドッスンの軍隊っていう意味になると思うんですよね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.38%。 ドッスンの軍隊って言ったら、ドッスンが急に襲ってくるみたいな、反射神経をね、要するトロールコースだと思うんですよ。そこ、はっはっ、開幕石親父。いや、これは右に逃げるでしょ。左逃げればいいのかな。なるほど、左だったらドッスン回避できるっていうわけで、そして右上もドッスンがいるんだよな。一旦行ってみよっか。マジでドッスン多くね、ここ。ここマジでドッスン多そうだね。この土管に入ってもさ、どんどんドッスンが襲ってくるんでしょう、きっと。どういう襲い方するかだよね。シンプルでいいじゃねえか。じゃあここは左の方で待っておこっか。ここで待っておいたら音が変わるみたいな。なるほど、それで下のドアに進むねっていうわけね。さあ進んでいきますか。ホールの右って書いてるよ。ドッスンが襲ってくるんだろうね、きっと。信じるよ、僕は信じます。はっ2回目もあるなんて聞いてない。いや、面白いね、このコース。実は僕ですね、こういう指示系のトロールコースめっちゃ好きなんですよ。じゃあここは右押しっぱで、あのドッスンを回避できるっていう感じだね。さあ次は何が来るんでしょうか。ここは回転ジャンプ来ました。そして2分の1か。右か左か、左行ってみようか。ただの2分の1あって、あれ？あってないやんか。それじゃあ次は2分の1当てたいと思います。右の手が2分の1でも、はっ、こんなの2分の0じゃんか、もう。答えないや、土管に戻れっていう感じはずるい。それじゃあこの土管に入るじゃん。そしたらすぐに戻る。まあ、それが正解だね。まあ、右にヒントの通りね、やってったらこれしかないと思うんですけど、ここでまたすぐ右、絶対これで合ってるよ。そんで上に逃げる、そうでしょ。来ました。さあこれで本当の2分の1だね。もう一回右行ってみようか。こっちが正解なんで。それじゃあここ上が正解だったんだよ。こっちが正解でしょ。お願い、よし、でドアに入れる、絶対合ってるよ。右行けんのかな、どうなんだろう。やっぱそうなるよね。そういえば最近僕思うんですよね、ドロールを配信してるマリオメーカーの実況者ってたくさんいると思うんですけど、僕の動画が一番クリアまでに時間がかかる動画じゃないかなって思うんですよ。そんじゃあここはもう左から行ってこのドアに入る、もうこれしかないね。さあ進んでいきますか。なんでよ。どうしたいの、ドアに戻れって感じ。いや戻れ、ちょ待ってよ。ちょ待ってよ、考えさせてよ。あ、左上にドアがある、そういうことか。今回このコースさ、進ませておいてやっぱダメっていうのが多いよね。じゃあここで赤いブロックの上に乗って左上にドアがある。なるほど、これわかんねえな。じゃあこのちくわブロックに乗って、左下怪しいな。でも中間が欲しいで、ね、中間取ります。ナイス、絶対左下の30個岩だよ。さあ進んでいきますか。ここの Z 信用していきたいと思います。頼む、ドス動かないでね、そっち。なかなかやるじゃねえか。じゃあここで一旦ドスを落としておいて、その隙を見て右に行くと、そういう感じなの。この右なんかあんのかな、なんもないね。それじゃあドアに入っていきたいと思います。さあここで、これはわからんやろ。この上にファイヤーがあるってことかな。なるほど、
そしてここで回転ジャンプで進めっていう感じだったんだね。いやこれは分からんね。絶対チビになっていけみたいな、そういうパターン来るよ。そういうもんなんじゃね。いやちょっと待って、もう一回ファイヤーない。ちょ、よし、それじゃあ次こそ失敗しないでいきたいと思います。ちゃんとこのドッスンを上にやってから右に渡ろうか、このタイミング。そしてドアに入る。そしてね、つららがあったと思うんだよね。これを抜けると、そういうことだね。多分チビじゃないとダメみたいな来るんじゃないかな。大丈夫だね。いや、この音楽はやべえぞ。どうしよう。どっちに出るかってことだよね。右のドアに出る。だから右を失敗してます。なんでそうなんの。どっちもダメじゃねえか。もう何も信用しない、この人のコース。さあ、もうエンジェル石親父だね。それじゃあこのドア入って、左右のドッスンがやられたら右にダッシュ、それでこのドカーに入れる。うわ、入れる。くっそ、左が正解だったってこと。確率おかしくないですか、僕の生きてる世界。このドッスンの上に行ってみるよ。何があるんでしょうか。このドッスンの上が正解っていうパターンありえると思います。よしよし、来ました。ここで上に行ったらなんか正解だって、右下なんかあるじゃんか。ほら、アイテム取れてるよ。これ正解なんじゃないの。何それ。じゃあ次は左行きたいと思います。左が正解。よしよし、入れたね。さあ次は、あ、チェックポイントじゃねえか。ここで回転ジャンプで乗ってみようか。信じてみます。どうやって行けばいいんだろうね。なんかドッスンの下ブラパがいただけだったよね。ほらほら、行けんくない、これ。右に、左って矢印書いてたからちょっと左行ってみるね。左なんかあんのかな。左のブロックが壊れるみたいだ。あれ壊れんね。じゃあこの辺でジャンプしてみるね。なるほど、これで進めるっていうわけか。それじゃああの石ブロック絶対壊れると思うんだよな。なんでここでしゃがむ。来ました、石親父が。来ました、石親父が、じゃねえんだよ。じゃあここでさ、ドッスンが来たらジャンプしておける。これで正解だね。さあここもドッスンが降ってきた。あのね、ギリギリでかわすことができました。もう一回降ってくるでしょ。もう一回降ってきて、ここで右にジャンプしよっか。ジャンプ、はっ。ちょっと急な罠が多すぎじゃないですかね。全部対応しきれませんよ。ここ入るかな。あ、ここ入るで合ってたんだね。さあここは Z としていいのでしょうか。僕はしません。はっ、熱い熱い熱い。あ、ほんと熱い。じゃあここはドッスンがやられるより早く回転ジャンプでいける。なるほど、それで合ってたんだね。絶対ドッスンいなくなると思ってたんですけど。さあチェックポイント1って感じます。このチェック、うわ、絶対左で合ってた。こっち戻されるやつだ。どうだ、嫌だ嫌だ嫌だ。なんで、やめて。ナイス。今の度数はマジで神だね。チェックポイントに戻すということはもうゴールが近づいてるんじゃないんですかね。ここのなんて書いてる、 I run、 私は走る、外に、はっ、大丈夫。あんめ、スピンジャンプしながら行くね。怖いんで。でここは上が正解。そうでしょ、こっち怪しすぎる。ほら、来た。なんで。今回このコースも楽しむことができたね。これで絶対にクリアできると思います。さあここでスピンジャンプしてドッスンに乗って、この状態で左、ああ、危ない。なんで下にいるってこと。こっち違うんですかね。は、入れないよ。まずい、ジャンプしたら隠しブロックあるんじゃないの。あっ、さっさっさ、すいません皆さん、ゴールに目がくらんでしまいました。ただこの下の土管めちゃくちゃ気になると思うんですよ。こっちに入っていったら何があるんでしょうか。めんどくせ。このブラパ落とせっていうことから、これどういう新耐久ですかね。これジャンプしてブラパを落として終わりなんじゃないんですか。お前かよ。それじゃあ今度こそゴールしてみせたいと思います。さっき鉄球が出てきてさ、左のブロックが壊れたじゃん。でゴールを行き急いでしまったね。ここはゆっくりタイミング見ていこう。あ、壊れるんだ。待っておけばよかったんだ。それじゃあゴールだね。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースはこの一発マリオ、トリッキートランポリンスということで、まるで階段を降りるかのようにバネが設置してあるわけなんですけど、おそらくあのバネ踏んだらいけないと思うんですよ。踏んじゃうとマリオがバネて上の針に当たるっていうことだと思うんですよね。それじゃあこのコースをどうやってクリアしていくのか、早速やっていきますか。クリア率は 1.37%。
まあ、クリア率 1.37% って言ったらワンチャン一発でクリアできる可能性もあるんだよね。いや違うんだって、速攻バネが降ってくるのは見えなかった。ちょっとさ、一旦バネ乗ってみていいかな、上の針に当たるか。あ、やっぱ当たっちゃうよね。最初のこのバネ意味ないのかな、引っ掛けさせるためのものなのかな、利用して、いやいけないよね。じゃあ最初のバネ意味なさそうだね。なんでこのバネを踏まずにどんどん右に進んでいきたいと思います。むずっけこれ地味に難しいね。ゆっくり行ってみようか。ゆっくり行き過ぎちゃうので、ね、下に降りて、いやここさ走っていけないのって思う方いるかもしれないんですけど、走って行っちゃうとね、一マス飛び越えて今みたいにバネに当たっちゃうんだよね。なんでここ絶対にゆっくり行かなきゃいけない。でそのゆっくり行き過ぎたら下に降りちゃうその絶妙な調整がマジで難しいんだよね。で今結構いいところまで行ったと思うんだけど、右下何もなくなかった、地面とか何もなかったよね。これなかなかいいんじゃない、こっからね、こっから、いや何も見えないんだよ、地面かなんかある、なんで。ただ今ので分かりました、マグマの中にゴールが隠されてるっていう感じだと思うよ。右側に城が見えたもん。なんでこっから、いやちょっと見えるね、ダッシュして進む、やったどうもご視聴ありがとうございました。いやちょっと待って、この雲の上めっちゃ気になんない、トランプジャンプして上に行ってみます。あれ、なんもない。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。